映画トークチャンネル余計なお世話です。みんな再生してくれてありがとう ね、 私映画紹介人坂本斎藤です。このチャンネルは映画にまつわる余計な話を好き勝手気ままにしていこうというチャンネルとなっております。さあ今回はおまけの夜とのコラボでございまして、カッキーに加えてゲストの方が来てくれております。一応自己紹介、森さんよろしいでしょうか。はい、映画評論家をやっております、森直人と申します。いきなり噛んでますけど恐縮でございます。よろしくお願いします。ありがとうございます。はい、すみません、お邪魔します。ありがとうございます。そしてこちらの方も初登場です。はい、はじめまして松井咲子です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ありがとうございます。はい、そしてカッキーがいるという。あ、そうですね、よろしく、柿沼です。よろしくお願いします。ありがとうございます。ヒートザ、フルトザ、ミートザ、ヨートザ、イートザ、ムートザ、ナナトザ、ヤクザ。ということで、今あのおまけの夜の方でも一本動画をね、撮らせていただきまして、東京シネマ文化祭が先日ありまして、ありがとうございました。ありがとうございました。お疲れ様でした。お疲れ様でした。で、そこでパネルディスカッションっていうね、もうほぼ毎年やってるんですけど、実は。そこで僕以外のお三方と、あと勇気とかね、いろんな方が出てですね、ミニシアターの重要性とか、どうやったらミニシアター存続できるかみたいなのを投資ネタでやったんですけども、足りないなと。もっと話したいぞということで、おまけの夜の方でまずは、そもそもなぜミニシアターを守るべきなのかという、熱い討論を今終えたばかりなんでございますけども、ちょっと余計なお世話の方でもちょっとやらせていただきたいと、はい、で、もうちょっと見切り発車というか先に言ってしまいますけども、来年2025年はちょっとその投資ネタを一回やめて、あ、そうなのね、そういう感じね、はい、はい、もう東京シネマ文化祭の文化祭を一回やめて、映画祭にしよう。おお、グレードアップ、グレードアップしよう。東京シネマ映画祭、映画祭、はい、卒業したんですか。確かに。まあ、だから交互でやれればいいかなと思ったんですよ、最初は。まずは映画祭やってみようと。で、これは何かというと、まあ、1個どこでも、池袋でも新宿でも、都市を1個限定して、そこにミニシアターって何個もあるじゃないですか。で、そこで、まあ、タイムテーブル組んで、まあ、各チャンネル、各演者さんが流したい映画。おお、そんな自由なの？そんな自由に今やろうって言ってるんですよ、僕は。すごい、僕が言ってるんですよ。すごいな。可能なんだ、そんなこと。分かんない。で、その佐々木会長に一応ね、言ったんですよ。こういう時こそ全校連ですから。そうね。そしたら、あ、いいじゃん。おいいじゃんってことは、できるってことですか。分かんないんですけど。でもそれが一番いいじゃないですか、正直。その自分らでやるなら、やっぱ自分らで流したいもの流して、で、チャンネルのファンの方、皆さんのファンの方も、あ、じゃあ見に行こうってなるじゃないですか。夢だよね。夢。すごいですよ。それはだからこうタイムテーブル組んで、まあ、3日間とかね、例えば、やってお客さんがこう順々に行けるようにしたいなーっていうのをちょっとやりたいわけ。じゃ、それはもうこの3人は確定ですか。いいんですか、出ていて。え、いいんですか。いや、そりゃそうですよ。いや、もう確定していただきたいですよ。はい、確定です。いいですね。え、はい、じゃあもうピアノ弾くもできんじゃないですかね。そうだ、生演奏もありだ。そういう話も出たんですね。出たんです、パネルディスカッションで、はい、なるほど、具体案で夢があるんですよね。そう、ミニシアターでもう映画音楽を弾くっていう。いや、素晴らしい。じゃあもうだから松井咲子ピアノ演奏付き、なんとか上映みたいなことだ。いや、できますよ、それは。もう夢叶っちゃうじゃん。叶えましょう、それは。すごい。2025年に叶えます。やったー。森さん、なんか夢叶えますけど。夢ですか。急に言われたな。夢なさすぎてちょっと申し訳ないです。夢持ちましたよ。夢叶え人じゃん。映画紹介人だと思ってたら、眩しいですよ、本当に。いつやるかとかね、どういう風にやるかとか、もう文字で決まってないんですが。決まってない。決まってない。大丈夫でしょう。ただの詐欺師の可能性ありますよ。ちょっとね。だからドキュメンタリーだと思ってください、この動画。そうね。証拠としてそうです。でも、そうです、これで証拠を取ってます。だからおまけの夜では、意義とかいろいろこう討論とか、そういう部分やっていくと思うんですか、今後もね。余計なお世話ではもう超具体的にも、どっちも違う方向で動画を出していこうということでございます。
なのであの今僕が考えてるさっき言ってたもう自分で上映したい作品、うんうん、もしくは、まあ、ミニシアだと、はい、ミニシアターだとして流したいっていうのを、ちょっと具体的な作品をちょっと出していこうかなと。もう無理だろうでもいいですよ、これは無理なんじゃないでもいいんですけど、ちょっとこうクロストークというか、ちょっと急に皆さん、いやだってマジすぎてね、そねえそんな具体的なの、なんかちょっと具体的には聞いてたけど、ごめんごめん、早すぎる、そこまで具体的に早すぎます、もうこんなの問われるからね、まあだから別にこれが実際実現するかどうかもまあ謎ですから、ポンポン言っていいじゃん、ポンポン、ポンポン行きたいよね、ポンポン言って、あのね俺一個やってみたいのは、はい、僕この前結構 1,2 年前にやった、うん、あのこまあ、ジブリなんだけど、はい、チャゲアスのミュージックビデオの あの翼のやつ、そうそうそう、あオンイヤーマークがやったんですよ、上映劇場で、劇場で、そうこれね絶対劇場で見た方がいいなと思いながら、まあ、僕は見てたんですね昔、うんうん、それ初めて劇場で見た時にめちゃくちゃ良くて、はい、だからその短編だけでもなんか流したいなとかできんだったら、もう自分がそのチャンス作れんだったらやっぱ流したいなとか思いますね。だってあれってサブスクとかもないです、ね、ない、そうないのよ、ないんだよね、そう DVD はあのね、はい、しかもそれボックスによって、あ、なるほど、そう収録されてるのとされてないのがあるんで、なるほど、かなりレア、単体だけでは見れないし、そう売ってないし見れもしないってことね。でこれジブリに届けばいいってことですよね。あ、そうです、あ宮崎駿さん、宮崎駿さん直後さっきこちゃんあります、個人的に映画館でもう一度見たいのが、はい、ジョージ・ロメロのアミューズメントパーク、おじいちゃんのここパカーのやつね、すごいロメロ好きなんだ、素晴らしいですね、いいですね、俺この前いつだ2年ぐらい前ですよ、そうですね2年くらい前に映画館でやって、ね、最近もサブスクでは多分解禁され、はい、されてました、なんですけど、うん、やっぱあれを大勢で見たい、あーなるほど、その後に今ちょっとおじいちゃんゲストに呼んで、なるほど、おじいちゃんゲストに呼んでどこのあれくらいの年齢の誰かおじいちゃんの誰かおじいちゃんおじいちゃんなら誰でもいいって、なんかさ、そういうロメロの映画とか見るんだったら俺ね最近ミニシアターでまたちょっと感じたことがあって、あのあとねスカラザと、あの川越にスカラザってすごい古い古民家みたいなのをそのまま残してるのがあるんですよ、そこで見た時に、とはいえ、うん、やっぱシネコンって環境最高じゃないですか、音響設備でね、はい、なんとかだなんとかだとか言いながら見るから、はい、最高なんだけど、でそれに比べたらもうグレードめちゃくちゃ下がるんだけど、うん、その音像っていうのかな、もう古いスピーカーの音の感じがあるのよ、あそれはそれでもね、あとその、はい、もう要はスクリーンも古いから、はい、要はフィルムで撮ってるに近い、はい、そのねなんか音像とか雰囲気もあるのよ、うんうんうん、ロメロの映画とか見るんだったらなんかそこもちょっとこだわって、うん、この映画館でやったらたまんねえんじゃないかとかありそうだけどね、だロメロの作品が合う映画館を選ぶってことね、そういうのもありよ、あ、それいい、うん、ありますよね、あえてアナログレコードみたいなノルですよ、ね、そうです、そうです、そうで す, うです、うん、森さんどうですか、だからどっちかっていうと作品も、まあ3日後ぐらいには浮かんでくると思うんですけどあ、なるほど、なるほど、ね、なんかその上映形態でいうと、うん、まあ、あのボイドっていうレーベルがありまして、はい、樋口康人さんっていう映画評論家の方が、うん、まあ、やられてるところですけども、うん、昔あの吉祥寺バウスシアターというのがあったんですよ、そこで今もその形を変えてやられてるんですけども、あの爆音映画祭、爆音上映って言って、あれがやっぱり結構そのある世代 の,、はい、東京で映画見てたミニシアター好きにはかなり大きな映画体験として残ってると思うんですよ、それはその樋口さんが自分でそのミキシングをする形 で、しかもその最新鋭のじゃないですよ、本当になんかスピーカーとかゴーンとね立ててっていう、もう古いスピーカーゴーンと立てて、でそれをこう全身で浴びるように、見て聞くみたいな、でそのミキシングを変えるとその前に見た映画でもなんかちょっと違って見えるっていうような体験があって、なんかそういうのがもう一回アナログな、ね、それこそアナログな音の環境であったらめちゃめちゃいいなというふうに思いますけどね、なんか爆音上映って僕立川のシネマシティさんのイメージが、そうそうそう、そういうふうに今派生していってるんですね、はい、でもまさにそ う, です、ね、そういうことです、でそれこそさ、うん、今度やるさあれで、ね、マッドマックスのイメージが強いっていう、あ、そうですね、そうそうそう、マッドマックスすごい、はい、あの時やってたよね、やってやりまくってた、そう、でだんだんやっぱり大きくなっていくと、昔は結構ね、サーフ映画とかもやってるんですよ、クリスタルボイジャーっていうピンクフロイドの曲がずっと使われる、
あの変なサーフ映画があって、サーフィンのドキュメンタリーなんですけども、でそれをこうあれであの爆音で見ると本当になんかちょっとトリップ状態になるというか、そういうことちょっとあのホトロンスキー的なあのサイケな感覚にこうこうわわってなんかトランス状態になる感じがあって、あの感じはちょっともう一回味わいたいなと思ってます。なるほど。そうか、だから作品じゃなくてその上映形式で、そうですね、やっぱりその作品に合う、はいはい、あの上映形式をもそれごとにその考え直すっていうのは面白いかもしれないです、ね、今聞きながら思いました。爆音枠があるってことですよね。そうそうそう、いやタイムテーブルでここは爆音ですよ。いや、めちゃくちゃいい。それめっちゃいいっすね。逆に照明とかも満点。あ、そうですね。そうですね。それでもゲスパーの絵のクライマックス。あ、おかしくなる。でもそある種ライブにするっていうか、うん、もうそれ面白いですね、うん、あの再生芸術ではあるんだけども、うん、やっぱり体験っていうことで言うと映画もライブになるんじゃないか、うん、それこそね、生演奏もそうですけど、うん、そういう風にするのは面白いかなっていう、やっぱそこもミニシアターの良さじゃん、うん、そのなんかこう番組から、はいはいはい、そのどう上映仕方からなんかこっちでこうベストをこっちが提供していくことができる、うん、環境もできるからね、そうそう、ただね映画買って配給するよっていう場所じゃないっていうのもミニシアターの良さだよね。だ手作り 4DX じゃないけど、うん、ああいいですね、チカチカするしみたいな、うん、もうめっちゃいいっすね、うん、僕一個いいですか、じゃあ、うん、僕絶対無理なんですけど、うん、夢と一個あって、うん、スターウォーズ の、うん、あの公開当時の形式がどこでも見れないんですよ、うんなるほど、そんないけるん絶対無理ですけど、例えばその、まあ、一番有名なのは77、まあ、78年日本の一番最初の、新たなる希望の時 の、 あのフィルムの時 の、 あのものはどこでも見れるんですよ、もう、VHS とかレーザーとかブルーレイサブスクになるたびに、うん、形が変わりまくってて、はい、でそのなんか話によると、うん、もっといっなんか1本目 の、 その一番最初の状態って、うん、なんかもっとなんだろう、かっこいいんですよ画面が、なんか今見るスターウォーズってなんていうかカラッとしてる、うん、明るくって、うん、なんかこう家族に向けてるんだなみたいな、うん、その家族が家族層っていうか老若男女誰が見ても楽しいよねみたいな、うん、エンタメな方向なんですよ、うん、なんか画面が明るくて、でも当時のバージョンってなんか黒いところがちゃんと暗いっていう、で全体的にもなんかこうシックな感じ、なるほど、それいやそれ見たいじゃないですか、普通に確かに一番見たい、それだったら THX1138 と一緒にやってほしいですやってほしいっすね、抱き合わせで、ね、ルーカスのその前に撮った、はい、前の対戦映画があって、最高じゃん、実験映画ですね、実験映画なんで、最高じゃん、ルーカスが全部でも隠しちゃってるというかね、そうキャンディが本当そうなんですよ、でも今ディズニーの管轄ないじゃん、ちょっとまえどっかにフィルムはさないの、残ってないのはずですよ、ね、あると思うんですけどね、はすみさんみたいにさ探しに行ってさフィルム見つけてくるしかないよね、まあ世界中のファンが同じようなことやってると思うんだけど、うんうん、そうね、だからまあどうにか、しかも、まあ、もうすっごい超楽観的希望的観測だけど、うん、来年の2025年にスターウォーズセレブレーション in Japan なんですよ、うん、なんかスターウォーズのコミコンみたいなイベントがあるんだけど、うん、ってことは一番狙い時というか、うん、その同じ年に東京シネマ映画祭だから、なんかそのスターウォーズセレブレーションジャパンもそうだしみたいな、なんか無理やりなんか理由つけて、うん、ちょっとやりたいなっていうのはありますね、すごいじゃん、夢が夢でしかないです、広がるね、俺あれ、はい、もういいですか、ちょっと関係ないですけど、どうぞどうぞ、結構トップガンマーヴェリック見た時に、うん、なんかすごい幸福な気持ちになったのよ、はい、だからなんかこの感じの映画やっぱ見たいなって思った時に、うん、やっぱ昔のダイハードとかを、うん、なんか映画館で体験してみたい、それ知らない世代なんで、なるほど、そう思った時に、はい、スピードやるっていうのはどう、おなるほど、最高じゃん斉藤くんがね最初に映画をね好きにさせたスピードを映画館でみんなで見てみようよとか、スピードは映画館で見たことないですからね、あ、そうか、いいじゃん、なんかそういう体験したくない、いや、めちゃくちゃしたい、ね、あの時のあの映画の幸福感を味わってみたいよね、あの時代でしょ、そう、しかもそれ爆音でやりたい、あ、そうね、なるほど、ダイハードとかスピードになりたいけどね、その手もあったね、あ、だから特殊っぽくしてもいいよね、あ、確かに確かに、ハリウッド幸福期みたいな、幸福期90年代あれ主観が強すぎる、90年代から90年代ハリウッドビッグバジェット企画みたいな、はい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 、ダイハスピードダイハードみたいな、
なんか連チャンあってもいいよ。ああ、そうだね、あの時代のね、うん、でそれとミッションインポッシブルの1作目とかね。ああそうね、ワンとかをやっぱ劇場でやってみたい、パンパンって入れてもいいね。うん、いやそれありだな、いいっすね、それ。あ、採用です。よかった。スピードやりたいな、確かに。やっぱりそのあたりが、あれなんですね、思春期にぶち当たった世代ってことなんですね。そうかもしれないですね。だから、ロードショーで見てた系映画、くくりんですよ。ターミネーター2とか。ターミネーター2。あー、わかるわかるわかる。そうそうそう。そう、だから俺らテレビで放送されてるのしか見てないんですよ。なるほど。だからカットが入ってるんですよ、どっかしら。あ、そうそうそう。だ今その映画見ててもあここ CM 行くとこだなって分かる感じもあるもんね。確かにそういうくくりのラインナップもいいかもしれないですね。確かに90年代アメリカ映画っていうのも面白いですかもしれないですね。あの CG とかがちょうど過渡期にあったって、はいはいはい、だからジュラシックパークじゃん、あ午前10時の映画です。近づいてきましたね。あ、本当だ。結果的にはだからあれとか難しいんですかね、フランケンシュタインの1作目とか、うーん、駅馬車とか、あの、あ、本当はクラシックってことですか。クラシック、うん、だ難しいのかな。駅場所やるならもう蓮見さん呼ぼう。情報特集、情報特集呼んでもらおう。蓮見さん来たらもう森さんに任せっきり。こっちも緊張しますから。俺ら何も喋れないから。何も喋れないから。何も言ってることも分かんなくなっちゃう。分かんなくなっちゃう。そういうのもありだね。うん、クラシックの権利っていうのはちょっとどうなんでしょう、ね、逆にでもハードル低いのかもしれない。そうですよね、うん、もしかするとその、ね、叩き売りしてるじゃん、よく1000円とかで。あのビデオっていうレベルではそうですよ、はい、ビデオ DVD っていうレベルでは、はい、本屋さんとかで、ね、映画館でかけるのはまた変わるんだ、また違う、別だ、ね、違いますからね、どうなってんだろうな、うん、でもなんかその午前10時の映画祭ぐらいの年代のものは、うん、なんかヒッチコック、古くてもヒッチコックぐらいのものって、ね、うん、なんかやってるけど、その前のやつだとどうなんだ。確かに、あの駅馬車、ジョン・フォードの駅馬車ってそれこそマッド・マックス、あの怒りのデスロードに結構そのまま影響を与えている。確かに、ね、確かに、あれまんまえですね。まんまなんですよ、まんまなんですよ。あれだから並べてみると面白い。本当ですね、うん、その2本立てとかたまんないですよね。いいっすよね、めちゃくちゃ、もう一回見たくなったな。駅馬車めっちゃ面白いっすよね。駅馬車はめちゃくちゃ面白いめちゃくちゃ面白いよね、実はね、はい、なんかそういう、こう文化的 DNA 受け継がれてるラインナップみたいな。あ、それいいね、それいいですね。駅馬車から始まってこうどんどんルーツを探れるって、はい、それすごくいいですね。それほら前回のさ、はい、ミニシアターの話に通ずるしね、うんうん、そうだね、うん、そうだね、ほんとそうだ、ね、それいいね。あ、それいいな、うん、松井さん他の大学に行きたいけど、映画館で見たいのは自転車泥棒、うん、ああ、古いの行く、それこそ、それこそだね、白黒で、うんうん、イタリア、ビットリオネシー映画館の、うん、戦後すぐですから、いいね。だからそういう、こう国も混在して、うん、ぐっちゃぐちゃ、ね、歴、ね、年代もぐちゃぐちゃでみたいな、うん、ちょっとやりたいですね。あと俺ちょっと俺らより下の世代に、はい、あんまり届いてないんじゃないかなって思う、うん、やっぱブルース・リー・ジャッキー・チェン・ラインを、ああ、なるほどなるほどなるほど、ちょっと連作で流すわ。なるほどなるほど。深夜でもいい。オールナイト、オールナイト、ね、オールナイト向いてる。向いてますよね。オールナイト向いてるね。そのあたりとどれがマスターピースになるんですか。柿沼さん、やっぱだから水拳ね、やっぱ水拳か、はい、じゃあ同じですね。ああそうなんだ。僕は小学生の時に水拳なんですよ、はいはい、うん、あでもやってたよ、めちゃくちゃやってましたよ、やってるのかなって飲んでね、うわーって。じゃああれは長いですねやっぱり ね、生命力が。そっか、うん、水拳、そうね、だからそオールナイトにすごい合うんじゃない、水拳合うよね。確かにね、ミニシアターです。水拳は面白いよ、面白いですね。あそこら辺の面白さがちょっと抜けてる気がするんだよね、若い世代に、ね、実はあんま聞かないもんね、うん、そこの話ね。そう、あんま話題にならないから届けたい。だからそのそれこそテレビで見てたよぐらい、俺らのね、ターミネーターも含めても、ちょっと下の世代ってむしろ分かんなかったりするからね。そうそうそう、スポット抜けてたりするから、うん、だからここの年代で思い入れが普通になんか変に背伸びしないで思い入れある、うん、その小さい頃見てたぐらいのものが意外と新鮮だったりするのもね、うん、ラインナップとしてはね、うんうん。ちょっとじゃあ、どうやってこう言ったものが通るのかちょっと分かんないんで、うん、確かにもうなんか無限に喋れるわ。無限に喋れちゃうから、いいですねって言ってるだけですよ。いいですね、確かにできるかも、いいですねって言い合ってだけの回になっちゃいましたけど、うん、ちょっとこんな感じでちょっと進めていきたいと思いますので、うん、あの何やと思われちょっと来年はちょっとそういう映画祭、やっぱあれです、もうカキとも話してたけど、うん、恥ずかしがらずにこっちから売り込みに行こうっていう、うん、そうね、うん、やっぱそのお声掛けがあるとかじゃなく、うん、こっちからちょっとやらせてもらえないですかっていうのを
こっちからやっぱ行かなきゃいけないタイミングなんじゃないかということもあるんで、うん、ちょっとぐいぐいあの攻めの姿勢でいきたいと思いますので、うん、皆さん応援よろしくお願いしま す, しますということで、おまけの夜でもあのおまけの夜ではもっとあのちゃんとした話をしてのでそちらも見ていただければと思いますのでよろしくお願いします。はい、ということで皆さん最後まで見てくれてありがとうね。森さん、さきこちゃん、カッキーでした。ありがとうございました。ディッツだディッツだディッツだ。エンディングね。ロゴが出るのか、今やるんだから。